でも本を最初の本を出した時に、あ、思いますね。読者から、まあ、写ってるものしか載ってないから比較がないと分かんないっていうのでね、話があったんですよね。だから信用してもらえないと思って、これか。で僕の方からかな、先生に比較をちょっとやってみましょう。一般の人から見たら誰だこいつらで、本当に信用できんのかこいつら。やっぱり映像に簡単に信じない時代になってきてるんでね、皆さん。なるほど。裏と表に並べて、ね、一番左が裏で、真ん中の2つが表。それで、九州大学の補助、助教をやってる女性がいるんだけど、彼女にメールしてね、これはまあ非常に補助の強いから短時間だけやって、もうこっち側の、北大、北大じゃない、九州大学の補助の次は全然映ってない。旅行は3日間しかやってないって書いてますね、下3に。日間しかやってない。放射能の知識を持ってるやつは、言うのはカリウムが映らない方がおかしいって。カリウムはまあ生き物の場合はみんな持ってるし、だけどこれ見たら分かるように3日間しかやってなくて。カリウムを移すには相当長く、天然のカリウムを移すには相当長い時間露光しないといけないです。そうですね。だからこういうふうに3日間しかやらないと天然のカリウムはほとんど出てこないん出てこない。ですね。原発事故があってフォールアウトがあると、こういうふうにものすごい不溶性の放射性物質と、それから短時間でシャープに映る映像が得られるのはそれだけですよね、きっとね。13万ベクレルですね。400cpm、 そうですね。彼はそれで非常に植物の場合非常に高くても数百ベクレルでしベょクレう。非ル、常に高くても数百ベクレル。だから10倍、100倍、1000倍ぐらいのね、100倍から1000倍のオーダーで、僕たちは放射能線を扱っているということです。果物なんかをものすごく長い間観光して、ものすバごくナナと感度をかです上げね。て、あなた方が食べてる食べ物の中にもこんなにありますよっていう恐怖感を与えるっていう、それと同じですよっていうふうに言いたがってたのは結構いたんだ。危険じゃないっていうことを言うために、あなた方は自然放射能を浴びてますっていうのをしきり言ったでしょ。医者も言って回ったわけだ。そうですね。自然にあるものですって感じで。でもそのレベルが違うんですよね。もう桁違いに違うわけで。だからやっぱり今でも帰還困難区域っていうのがあって、全然基準値許容レベルを超えちゃう放射線を浴びちゃうから、今でも人が入れないようになってるんです。この杉田樹脂とか松の樹脂とかね、もう一番最初に僕は松の樹脂取ったんですよ。これブログでかなり早い段階で出したんだけど、石臼小学校の、記念樹、この記念樹の松のこれです。これも松はちょっとしか取れないから、断片でバラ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 落ちてる。これですね。真っ黒のやつでしょ。21万ベクレルですもんね。ものすごい高いでしょ、それ。137と134がほとんど1個あるですね。21万ベクレル。21万、25万。当初だからほとんど1個。25万ですよ。これは結構早い段階での発表なんだよね。しょうがないやいつだ。やー、でも貴重だな、これも。11年9月。初めて先生が行った日ですか、これは。初めてじゃないね。何回目あ、そっか、最初はか。毎月行ってるから、7月頃からは。ここの子たちは今、新しく作った小中高一貫校みたいなやつに。10年目の3.11に向けて、随時更新を続けていきたいと思います。チャンネル登録と、高評価、そしてできればシェアの方していただいたら、大変ありがたいと思います。よろしくお願いします。この本の購入とアーカイブと、アーカイブサイト。ぜひ、ご購入いただければと思います。よろしくお願いします。